パニョーイ。パニョラ海賊団経理部長のずんだパニョラです。パニョー。よろしくパニョー。ってのは嘘で、会計アイドル VTuber のずんだパニョラなのだ。本パニョーなのだ。久しぶりにリスナーさんたちに会えてとっても嬉しいのだ。あ、そういえば、ありがたいことにパニョラを推してくれているリスナーさんたちにお願いなんだけど、配信中にたくさんチャットしてくれたり、配信の早い段階で高評価を押してもらえると YouTube さんがこの配信を高く評価して同説が増えやすいみたいなのだ。だからもしよかったらチャットや高評価をお願いしますなのだ。それでは配信を始めていきたいのだ。まずデビュー配信の振り返りについて大事なことをお話ししますなのだ。お兄ちゃんの釈明動画でも説明されていたけど、デビュー配信の最後にちょっとしたアクシデントがあったのだ。少しだけ再現 VTR を見てみようなのだ。おい、ずんだもんくん、お勉強頑張ってる？釣り場のずんだ餅買ってきたわよ。試験まであと一踏ん張り、頑張りましょう。あ、やで。はあ、勝手に入るわよ。違うの。こんな感じでお兄ちゃんが一瞬画面に映っちゃったんだけど、これには訳があって、僕がちょっとだけ席を外した隙にお兄ちゃんに代わってもらっただけなのだ。実は配信の最後の方、ずっとお花摘みに来たかったのを我慢してて、急にそんなタイミングでお兄ちゃんの友達が来たから焦っちゃったのだ。ほら、ここなんだけど、だいぶ焦ってるでしょなのだ。ってな感じで、その時真面目にお勉強に取り組んでいたお兄ちゃんに急遽緊急措置で助けを求めたのだ。偶然お兄ちゃんがいてくれたおかげで本当に助かったのだ。もしそのまま配信を続けていたら推し釜配信になっちゃうところだったのだ。推し釜配信ってのは VTuber 業界の一大配信ジャンルなんだけど、意味がよくわかんないってリスナーさんは、このジャンルで業界のトップを走る VTuber 事務所の青木リポートや真相組を検索して要チェックなのだ。決しておじさんから押し付けられた資料を我慢してしぶしぶチェックする配信の略ではないから要注意なのだ。ちょっと話がそれちゃったけど、そういう事情があってお兄ちゃんが画面に映っちゃっただけなのだ。パニョラの中の人がずんだもんお兄ちゃん本人であるとかないとか一部が言われてるみたいなんだけど、これは全くの誤解なのだ。大前提別人なのだ。てなわけでパニョラはちゃんと実在するから安心してパニョラを押してほしいのだ。てな感じで疑惑は完全に晴れて真実が明らかになってめでたしめでたしなのだ。
というか、そもそも VTuber には中の人とはいないから、中の人トゥンクは業界ではマナー違反になっちゃうから、そこんとこをよろしくなのだ。あ、AJ、マネージャーさん、どうしたのだ？開示せそこまでしなくてもいいかもしれないのだ。てなわけで、会計アイドルらしく数字を使ってデビュー配信を振り返ってみようなのだ。僕はお兄ちゃんのチャンネルの管理人さんとしてチャンネルのいろんな数字を勝手に見ることができるんだけど、あんまり厳密な数字を出しちゃうと怒られちゃうかもしれないから、あくまでも加工したイメージでお見せするということでお願いしたいのだ。まずは僕のソロライブ加入に向けた活動目標の一つでもある新規リスナーさんの獲得について見ていきたいのだ。その前提としてちょっとだけ YouTube の視聴回数の仕組みを解説してみるのだ。多分こういう風になってるだろうって僕が理解してる内容を解説するから、もし細かいところで間違えてたらごめんなさいなのだ。さてさて、リスナーのみんなの YouTube の画面からもその動画は何再生されてるって感じで見える数字があると思うんだけど、どうもこの再生数は延べ視聴回数っぽいのだ。つまり一人で何回も再生する人もいるから、みんなから見える延べ視聴回数はこんな感じで、実視聴者数と一人当たりの視聴回数に分解することができるかもしれないのだ。このチャンネルの動画は一人で何回もリピート再生してもらえるものも多いから大変ありがたいことなのだ。そんでもってこの実視聴者参数のことを YouTube 用語でユニーク視聴者数って言うみたいなのだ。動画を見てるのが同じ人かどうかをどうやって判別してるのかはよくわかんないんだけど、きっと YouTube さんのすごいアルゴリズムかなんかがあると思うのだ。だからパニョラ推しのリスナーさんたちが F5 キーを連打したり複数ブラウザで同時視聴したりしてもユニーク視聴者参数には反映されないかもしれないのだ。あれ？っていうことはF5 キーの連打や複数ブラウザの視聴でも1人当たりの視聴回数が上がるから、その勢いで見かけの再生数は上がるのかな。さすがにボットとかでの視聴回数水増しとかは対策されてると思うんだけど、そこら辺もよくわかんないのだ。専門の業者さんとかじゃないとわかんないと思うけど、もしリスナーさんで詳しい人がいたら教えてほしいのだ。あ、AJ、マネージャーさんからカンペなのだ。延べ人数と実人数の違いは押し付け資料でやったところ、ちょっと今はその話は関係ないから置いておくのだ。そんでもって話を本筋に戻して、このユニーク視聴者参数を初めてこのチャンネルの動画を見てくれた新規の視聴者参数と、
これまでにこのチャンネルを見てくれたことのあるリピーター視聴者さん数に分けることができるのだ。なんか YouTube さんの仕様上、過去90日間までしかユニーク視聴者さん数のデータは遡れないみたいだから、一旦この数字を使って見ていきたいのだ。てなわけで、これが直近3ヶ月のユニーク視聴者さん数を新規リスナーさん数とリピーターさん数に分けてまとめてみた図なのだ。濃いずんだ色のところが新規リスナーさんで、薄いずんだ色のところがリピーターさんなのだ。そしてなんとパニョラのデビュー配信はとっても多くの新規リスナーさんに来てもらえたのだ。多くの初見さんにパニョラの魅力が伝わったかななのだ。にょ過去3ヶ月以内に新規で投稿した動画はこれとこれだけだから、パニョラのデビュー配信の数字が大きくなるのは当たり前だって。そう、その要素も一部にはあるかもしれないけれど、デビュー配信を詳しく見ていくともっとすごいことがわかるのだ。これがデビュー配信のユニーク視聴者さん数を時系列でまとめたものなんだけど、なんとこの投稿2日後にリピーターさんと同じくらいの新規リスナーさんに見てもらっているのだ。このチャンネルの大体の動画はリピーターさんの方が常に多い感じで推移するから、普通はこんな風にならないのだ。このチャンネルにおけるお兄ちゃんのこれまでの活動を振り返ってみると、結構リピーターさんが多く見てくれている傾向にあったかもしれないのだ。お兄ちゃんにも熱心なファンさんがいるみたいで、妹としても鼻が高いのだ。てなわけで、僕のデビュー配信が多くの新規リスナーさんに見てもらえたことが分かってもらえたかななのだ。ちなみにここは押し付けおじさんが僕の配信をツイートしてくれたタイミングなのだ。多分おじさんが選挙期間中に獲得した新規のフォロワーさんがおじさんのツイートピンで配信も見てくれたかもしれないのだ。にょということは、結局は新規リスナーさんの増加はおじさんのおかげかもって。徐々に自分の力で別界隈からも新規リスナーさんを獲得していきたいのだ。新規リスナーさんに見てもらうっていう観点から見てみると、パニュラの配信以外で新規リスナーさんを多く引きつけているのは、お兄ちゃんの歌ってみたの中でも名作と名高い千本桜の歌ってみたなのだ。千本桜はだいたい10ヶ月前の動画なんだけど、直近の3ヶ月間でもしっかり再生されていて、しかもその多くが新規のリスナーさんなのだ。それぞれの動画の新規リスナーさん率はだいたいこんな感じになっていて、千本桜の新規リスナーさん率はなんと 70% 以上と突出しているのだ。だから10ヶ月前に投稿されてからの累計で見ると、千本桜はすみごくたくさんの新規リスナーさんに見てもらったかもしれないのだ。まだ見てないリスナーさんはぜひ千本桜の動画も見てみてねなのだ。僕もこういう長期間伸びていく配信や動画を出していて、
リピーターさんに楽しんでもらいつつ、継続的に新しいリスナーさんにも見てもらえるように頑張りたいのだ。てな感じで、会計とはちょっと違うかもしれないけど、こういう数字分析も面白いかもなのだ。じゃあ次はファンアートを紹介したいのだ。Twitter のモテツイートのアドレスも概要欄に書いておくから、ぜひみんな見に行ってリツイートしたりいいねしたりしてほしいのだ。もしくはハッシュタグパニョアートで検索すると一度に出てくるから見やすいかもしれないのだ。まず最初はこちら。市村さんにはこのキュートで可愛らしいパニョラの髪飾りに着目して、なんと髪飾りを実際に編んでもらったのだ。こういうファンアートの形もあるんだって、とっても驚いたのだ。編みぐるみっていうジャンルらしいんだけど、縫って作るのがぬいぐるみ、編んで作るのが編みぐるみということらしいのだ。市村ファンはおじさんやひまめちの編みぐるみをはじめたくさん作品をポストされてるから要チェックなのだ。僕も将来有名になったらこういうかわいいグッズを出してみたいのだ。それではお次はこちら。トゲモンガーさんにパニョラ爆弾のイラストを描いてもらったのだ。イラスト部門で一番乗りで描いてくれたパニョアートでとっても嬉しいのだ。やっぱりアイドルとしては可愛く元気に歌ってる姿が一番だと思うから、これからもたくさん歌枠とかもやっていきたいのだ。マネージャーさん、選曲のことは後で話しましょうなのだ。ちなみにトゲモンガーさんは他にもおじさん界隈周りのファンアートをたくさん描いてるみたいだから要チェックなのだ。そして最後はこちら。くぬりさんのリアル思考のイラストなのだ。ボディラインの描き方や光の当て方がすごくて、パニョラのちょっぴりセクシーな一面をよく表しているかもしれないのだ。自分で言うとちょっぴり恥ずかしいのだ。パニョラの横にちっちゃくお兄ちゃんが同じポーズで描かれてるけども、モーションキャプチャーとかではなくて単なる偶然に違いないから気にしないのだ。くぬりさんもおじさんのパンアート他にも投稿されてるみたいだからチェケランなのだ。てなわけでパニョアート第1弾のご紹介でしたなのだ。イラストを描いたり編み物を作るって本当に大変なことだと思うけど、パネバのためにファンアートを作ってくれて本当に嬉しいのだ。これからも配信で紹介していきたいから、ぜひリスナーファンからのパニョアートお待ちしておりますなのだ。じゃあ次は
デビュー配信でもらったチャットやコメントを紹介していきたいのだ。まだ配信に慣れてなくてコメントにリアルタイムで反応できないから、前回の配信のチャットやコメントに時間差で反応してみるのだ。これからリアルタイムでもできるように配信の練習をするから許してねなのだ。じゃあまずはスパチャ読みから始めていきたいのだ。エージェント P さん、スパチャありがとうなのだ。最後めっちゃ笑った。ずんだもんくん、VTuber 活動頑張ってね、と。やっぱりデビュー配信の最後で起きた放送事故がきっかけで勘違いが発生してるみたいだけど、 VTuber 活動してるのはずんだもんお兄ちゃんじゃなくて僕だから、そこんとこよろしくなのだ。今日の説明を聞いて誤解が解けていたら嬉しいのだ。続いて大吉さん、スパチャありがとうなのだ。1000GPM なのだと。これはデビュー配信の時にやらせのエージェントじゃなくって初見リスナーさんが投げてくれたスーパーお便りに使われていたバーチャル通貨みたいなのだ。最近為替が動きまくってるみたいで、今の為替レートはよくわかんないけど、日本円に換金して美味しいずんだ餅を買って食べたいのだ。それでは通常コメントを見ていきたいのだ。嬉しいことに僕のことを可愛い、押せるって言ってくれてるコメントをたくさんいただいたのだ。ライトな推しからガチ恋さんまで大募集だからよろしくなのだ。V 業界ではガチ恋さんが原因でトラブルが起きやすいっていう指摘もあったから、ガチ恋さんの取り扱いについては先人たちの知恵を借りてうまくやっていきたいのだ。他にはボイチェンについて、お姉さんボイスや落ち着きフェイスボイスを押す声もあったけど、地声がいいっていうコメントが多かったみたいなのだ。地声を褒められるとちょっぴり恥ずかしいけど、しばらくは地声で配信していこうかなのだ。企画やシチュエーションに応じてボイチェンも使っていくかもしれないからお楽しみになのだ。あとこういうコメントがたくさん来てたんだけど、きっとフォロライブからのスカウト、ただしどうしてもという場合には新装組でも良いものとするっていう僕のでっかい夢を応援してくれてるコメントだと思うのだ。僕の夢を応援してくれてありがとうなのだ。フォロライブは知ってる人もそうだけど、新装組とかは知らない人もいるかもしれないから軽く説明したいのだ。現在の V 業界はソロライブ、2次3次、V スポ、青桐高校が4大事務所みたいな感じになっていて、会計事務所のビッグ4みたいになってるのだ。僕の独断と偏見によるとこんな風に整理できるかもしれないと思うのだ。まずファン層の広さで見ると、幅広いファンさん向けの事務所であるホロライブと2次3次、コアなファンさん向けの事務所として V スポと青桐高校があるかもしれないのだ。そんで
幅広いファンさん向けの事務所の中にも路線の違いはあって、アイドル路線なのがホロライブ、総合芸能事務所っぽいのが2時3時かもしれないのだ。例えば2時3時には男性ライバーも女性ライバーも混じっていて、男女混合キワボとかにも積極的っぽいのだ。芸風もアイドルっていうよりはマルチタレントみたいな感じで、いろんなことをやってるみたいなのだ。だから女性のリスナーさんも多いっぽいのだ。それに対してアイドル路線のポロライドは女性アイドル VTuber で構成されているのだ。そして活動もアイドル寄りのものになっているのだ。実はポロライブにも男性アイドルユニットもいるんだけど、ポロスターズみたいな別の名前で別ブランドとして活動してて、きっちり線引きして分けられてるみたいなのだ。男女間のコラボとかも基本的にはしてないように見えるのだ。ほんで次にコアなファンさん向けの事務所なんだけど、 V スポは e スポーツ特化型の事務所で、僕は e スポーツやんないからよくわかんないのだ。どうもプロゲーマーさんみたいなゲームの実力者さんたちが在籍してて、男性ゲーム実況者さんとも激しくコラボしてるみたいだから、どっちかっていうと芸能路線かもしれないのだ。青霧高校は VTuber あるあるショートで有名だけど、エッチでニッチなリスナーさんを対象としてるみたいで、例えば代表的なのが館長配信とかなのだ。青霧高校の前身となる事務所は VTuber の黎明期に一時派遣も取りかけたみたいなんだけど、いろいろあってすんごく苦労されたみたいなのだ。こんな風に各事務所にはいろいろエピソードがあるから、いつか VTuber 全史を語ってみたいのだ。4大事務所には入ってないけど、とってもコアなリスナーさん向けに支援層組っていう事務所があるのだ。ファン層がとってもコアな分、支援層組は客単価が高いらしいのだ。ニッチになればなるほど客層は少なくなるけど、単価は上がるのかな。会計アイドルである僕的にも面白い現象なのだ。そんでもって僕はアイドル路線だから、芸能路線っぽい2時3時や V スポを外してホロライブや新装組に入りたいってわけなのだ。そういえば新装組のコアなエピソードとして、スプラトゥーンっていう色塗りゲームで敵チームの色で塗られた部分に黒巻き合成で V を流す配信で YouTube を永久バンされた VTuber さんが在籍してたりするのだ。おじさんが公文書も乗りはだしを頑張ってるみたいなんだけど、もしかするとスプラで乗り剥がし決戦すれば裁判するより早いかもしれないのだ。バシリスクでも大事なことは忍者を戦わせて決めてたみたいだから、現代に置き換えると V 同士でスプラで分かってもらうのが理にかなってるかもしれないのだ。ただし本当の個人情報とかは剥がれないものとする。面白い企画だと思うから、もしゆりこちゃんが興味あればいつでも連絡してねなのだ。あとこういうコメントが来てたんだけど、これは僕の将来の夢の話ではなさそうなのだ。まさかひょっとして僕の足のこと言ってる？女の子の体型をあれこれ言うのはダメだよなのだ。
でもなんか一部リスナーさんにぶっ刺さってるようでよかったのだ。なんかまとめサイトのタイトルの見出しにもなってて草なのだ。ってな感じでデビューの振り返り配信をやってみたのだ。楽しんでもらえたかななのだ。ところで次回は何をしようかな。リスナーさんの意見もぜひ聞いてみたいのだ。今後の活動内容については、例えばこういうコメントをいただいてるのだ。ホロライブの決算資料はいろいろデータが充実してそうだから面白そうだと思うのだ。もしかするとこれをきっかけに屋号の目に留まるチャンスになるかもしれないのだ。電卓配信も会計アイドルとしては外せないところかもしれないのだ。他の VTuber さんは健康器具配信ってやつをやってるみたいなんだけど、僕は健康器具は持ってないから計算器具配信でやってみるかもなのだ。他の VTuber さんとのコラボも面白そうだけど、僕はアイドル路線だからおじさん VTuber とのコラボは難しい可能性があるかもしれないのだ。あくん、コラボのスペルが間違ってるかもしれないから要チェックなのだ。てな感じで今日はパニュラの配信に来てくれてありがとうなのだ。おつぱにょーなのだ。